10月27日月曜日、日経先物トレード戦略。先週の日経平均も非常に強かったですね。週足要線終値バンドブレイクが確定しました。日足もバンドウォークが再開ですね。ボリンジャーバンドのプラス1シグマ、これですね。そしてプラス2シグマの間を価格が沿って上昇する非常に強い上昇トレンドですねを継続再開となりました。押し目待ちに押し目なし、買えない相場は強い、よく言われますけれども、本当に強い相場ですから、買いに全集中をしてしっかりと行動を起こしていかないとこの波には乗れません。買いトレードがうまくなりたい方は今朝の YouTube 動画で